リコの雨の独り言。咳で体が揺れる。熱で目がかすむ。ルリコは唇の端がカサカサしてるのを気にしながら視線を窓にやった。外は血のつく雨が降っている。はあ、長い咳とあくびが混じったのがゆっくり唇から流れる。もうすぐ4時。昨日の4時からもう丸一日経ったんだ。昨日の買い物帰り、傘を忘れて雨の中急いで走ってる時、偶然通りかかった人。これ使いなよ。断ったのにどうしても傘くれるって言うんだもの。ドナルドダックのハンカチ代わりに焦って渡したものの、もっとマシなものにすればよかった。少し後悔。家に帰って、なぜこんなに顔が赤いのと思ったら、翌日はこの始末。ああ、雨よ降れ。もう二度と会えないのかな。